こでもお経般若心経は、結城さん、福寿院、次元寺、大塚流道住職のありがたい般若心経が聞けるアプリなのであります。住職が本堂にて読経された音声と、唱えることを目的とした読経をつけていない音声の2種類あります。自動ページめくりでは、音声に合わせ自動でお経の画像がめくられます。お経を唱えたことがない方でも安心して利用できます。どこでもお経般若心経は、般若心経を聞いて癒されたり、お経を唱える練習に使える実用的なアプリなので